どうも、プラシキです。今日作っていくのはこちら。マスターグレード100分の1リックドム2022年3月12日発売。販売価格は5500円になっています。宇宙での運用に特化したタイプのドムになりますね。こちら、箱絵がかなりかっこいいです。しっかりと躍動感あふれるドムが描かれていますね。このリックドムマスターグレードでどのようなギミック、どのような再現がされているのか楽しみです。こちらパッケージ横の写真ではかなりしっかりとしたドムが描かれています。やはりこの下半身のどっしりとした感じ、ドムらしくていいですね。それでは早速内容物をチェックしていきたいと思います。内袋はこんな感じ。ランナーはこのような数量になっています。やはりマスターグレードだけあって結構ランナー数も多く梱包されていました。余剰パーツも結構あるみたいなんですが、まあまあの数ですね。続いてランナーチェック。こちらマスターグレードドムのランナーになっています。基本リックドムとドムはパーツが変わる点がそこまで多くはないので、基本ドムのパーツが流用されたランナーがベースになっていました。こちら結構やっぱり内部もモールドなどしっかりマスターグレードらしく入っていますね。こちらもドムのパーツ、パイロットのフィギュアも付属しています。そしてこちら赤い色パーツ、こちらもドムのパーツですね。内部もモールドしっかりと刻まれています。赤というよりも朱色に近い感じですかね。こちらがリックドムのパーツ。足裏のバーニアの部分などが普通のドムと変わっているので、その分のランナーが付属していました。そしてこちら武装類。ジャイアントバズーカのランナーになっています。こちらはザクのバージョン 2.0 についていたランナーですね。そしてこちらのランナー、なんとドワッチのランナーが付属していました。少しびっくりしました。そしてこちらクリアパーツ。そしてこちらアドバンスト MS ジョイントのようなマニピュレーターのパーツ。そしてジュエルシールが付属。そして水転写式のデカールが付属しています。続いて説明書。こちらマスターグレードらしくカラーと白黒の冊子の説明書になっていました。内容的にはそこまで多く工程はないのかなという印象でした。このように中間にもしっかり仕様などが書かれたカラーのページが差し込まれています。このように見ていくと最終的に武器のページがあり、最後にデカールの添付位置などが記載されていました。続いて余剰パーツ。余剰パーツですが、ドムのパーツとリックドムのパーツと別々でランナーがあるので、余剰パーツが少し出るようになっていました。このような感じで余剰パーツが出るように記載がされています。ザクのパーツにも出るようですね。そしてポリキャップにも余剰パーツが発生します。そしてこのマニピュレーターパーツ、注意書きも添えられていました。それでは早速胴体部分から作っていきたいと思います。マスターグレードらしくしっかりとした構造で作られている胴体部分になっていました。基本はめ込みはめ合わせの構造になっていますが、さすがマスターグレードらしく内部構造なども細かいパーツで作られています。ドムの見た目的には結構シンプルな胴体をしているとは思うんですが、それぞれのパーツがしっかりと組み上がっていく。この感じ気持ちいいですよね。このコックピットの位置もしっかりと内部に再現をされていました。しっかりとはめ合わせて、ボールジョイントでこのようにドッキングさせます。いいですね、ドムらしくて。そして合わせ目は基本出ないようになっています。段落ちモールドないし目立たないようになっていました。シンプルな胴体ですが、しっかりとした構造、さすがマスターグレードといった感じになっています。そしてコックピットハッチですが、このようにコックピットのハッチを開けて中のパイロットが見えるようになっていました。続いて頭部パーツ。パーツ数はこのようになっています。
頭部パーツですが、まず物合いをこのようにつけます。そして、ポリキャップで接続。このような頭部、内部のパーツになっています。シンプルな作りですね。ドムの頭部完成です。続いて、腕部パーツ。パーツ数はこのようになっています。腕部パーツですが、このように内部フレーム部分を組み立て、そして外装パーツを取り付けていくといった作りになっていました。極力合わせ目の出ないような作りになっていますね。そしてこちらマニピュレーターのパーツ。このパーツ初めて見たんですがすごいですね。かなり細かく稼働します。ただ注意書きにもあったように逆方向などに曲げると折れてしまうみたいなので、細心の注意を払って皆さんも組み立てていただければと思います。そしてこのようにはめ込みをしてしまえばマニピュレーターの完成です。かなり細かいです。いいですね。このマニピュレーターですが、各関節がそれぞれ独立で稼働します。これ組み立ててないんですけど、どういう仕組みになってるんでしょうね。かなりすごい技術だなと感心しました。かなり細かい手の動きができるようになっています。すごいですね。そしてマニピュレーターをボールジョイントで接続。上腕部を軸で接続。そして肩アこちらシンプルな作りですが合わせ目出ません。そしてこのように腕部分を肩アーマーに差し込んで腕部の完成になります。続いて腰部パーツ。パーツ数はこのようになっています。腰部ですがマスターグレードらしい構造になっていました。内部のフレームなどをしっかりと組み上げていくんですが、シンプルな外装の割に内部がしっかりと作り込まれていました。このような感じで軸で太ももの軸部分を差し込みます。こちら裏打ち部分もしっかり色分けされています。ポリキャップで接続。フロントスカートはボールジョイント。そしてこちらスラスター部分。こちら内部にしっかりと軸ではめ込みます。こちらリアスカートにも裏打ちがしっかりと色分けであります。このような細かいパーツで作られていました。そしてまたリアスカートにスラスターを接続。そしてはめ合わせ。このような別々のパーツで構成されていますね。そして色分けでこのようにパーツが組み立てられていきます。基本はめ込みになっていますね。これで腰部完成です。フロントスカートはこのように前に動く。サイドスカートは動きませんね。ほぼ動かないようになっていました。裏ですがこのようになっています。スラスターそれぞれ独立して稼働する。この作り、しっかりしたマスターグレードらしいですね。いい感じの腰部になってるんじゃないでしょうか。合わせ目も基本出ないようになっています。続いて脚部パーツ。パーツ数はこんな感じ。脚部パーツですが基本はめ合わせの構造にはなっていますが、マスターグレードらしく細かいパーツでしっかりと再現がされています。内部はこのような感じになっています。このように前後すね部分もはめ合わせ、そしてこちらスラスター部分ですね。しっかりパーツで分かれています。このようにポリキャップでジョイント。こちら足首部分ですね。足部分もしっかりと裏打ちもされています。そしてこちらもパーツはめ合わせで分割。一体成形のためこの辺りは合わせ目が出ないようになっていますね。そして足首部分を差し込み、そしてこちら色分け内部フレームの部分に差し込みます。この辺りやはりマスターグレードですね。そして細かいパーツ分割で色分け、挟み込みで合わせ目も出ないような形になっています。こちら裏面の裾の部分ですかね。この辺り少し合わせ目が出るのかなっていう印象がありました。あまり目立たないんですけどね。このような作りになっています。そしてこの辺り膝下部分もパーツ分割、裏面のしっかりとパーツ分割されていました。そしてポリキャップボールジョイントで接続。これで脚部の完成です。ドームらしいですね。このどっしりとした感じ。最後に武装パーツ。まずはビームバズーカから見ていきたいと思います。
こちらかなり大型な武器なんですが、モナカ構造のはめ合わせになっていました。なので合わせ目結構目立ちます。そしてこちらジュエルシールを使いはめ込み、このようにストッパーがついています。こちら握り手の方にしっかりと固定することができるようになっていました。そしてこちらもパーツを取り付け、このような部分は細かくできてますね。ただやはり合わせ目がこのように目立ちます。ただしかしこの武器大きいですね、かなり。続いてジャイアントバズーカ。パーツはこのようになっています。こちらザクのバージョン 2.0 に付属していたジャイアントバズーカと同じものですね。こちらのパーツ、先ほどのビームバズーカと比べるとパーツ構成がかなり細かいです。しっかりとこのような感じでスコープ部分も開くようにできていました。しっかりとはめ合わせ、内部にもこのようにパーツをはめ込みます。そしてそれぞれ方針の部分など全て別パーツで構成をされているため、合わせ目がそこまでがっつり目立つ武器ではありませんでした。このようによく考えられていますね。かっこいいですね。そしてヒートサーベル。こちらシンプルな作りになっていました。このようにパーツをはめ込み、しっかりとこちらもストッパーが付属しています。そしてこの黄色のヒート部分ですね、サーベル部分をしっかりと差し込んで完成。これでドムのすべてのパーツが揃いました。パーツ構成このような感じになっています。そして一番の醍醐味、この組み立てですね。一番楽しい瞬間ですね。まず腕部はボールジョイントで接続となっています。このような形。そして頭部、こちらは軸での接続、ポリキャップでの接続になっていました。ドムですね。そして腰部とはボールジョイントで接続。かなりがっしりとしています。そして脚部。このように軸で太もも部分と接続をする作りになっていました。こちらポリキャップでの接続になっています。両脚部ともしっかりと軸で奥まではめ込み、ドム本体が完成となります。しっかりと差し込み、いいですね。ドームできました。かなりどっしりしてる。さすがマスターグレードといった感じの作りになっていました。最後に可動域を見ていきたいと思います。まずマニピュレーターの方なんですが、このように先ほど説明した各関節部分がそれぞれこう稼働するこの作り、ほんと今回のキットの中で一番感動しましたね。このマニピュレーター部分すごいです。これしかもこれ全く作ってないんですよね。ただついてたものを切り取ってしっかりと方向だけを変える、それでこの作りができてる。これ金型とかどうなってるんですかね。一回見学してみたいものです。すごいパーツになっていました。そして頭部、このように頭部外れるんですが、物合いの部分が上下左右に稼働するようにできています。まず一回頭部は外さなきゃいけないんですけれども、このように稼働して自分の好みの位置でしっかりと位置を決めることができます。そして頭部をまたかぶせてこのような感じになります。そして頭部ですが結構左右にも動くんですね。そして上下前後ですもこのように動くようになっています。そして両腕ですが水平方向まで両腕を上げることが可能になっています。かなり可動域広いですね。このように360度は普通に回るんですが、上腕部もしっかりと360度回転するようにできています。肘部分も二重関節のためしっかりと曲げることが可能になっています。マニピュレーター部分もしっかり360度回転します。このような感じで前に腕を出す動作、このような感じ可能ですね。しっかりと可動域広めに確保されているところはさすがマスターグレードといったところでしょうか。しっかりとした作りになっています。そしてこのように腕を上げるときに胴体部分が少し可動域を設けられているのでしっかりとその分も動くようになっていました。このような感じですね。
なので手を前に出す動作も結構得意だと思います。そして胴体ボールジョイントで二重になっているので、しっかりと左右に振ることもできるし、前後に振ることも可能です。そしてこちら、スカート内部部分ですね。スラスターもしっかりと動きます。この辺りの作りいいですよね。しっかりと裏打ちも入っています。そしてフロントスカートの裏部分、しっかり赤いパーツが刻まれていました。そして脚部ですが、このように太ももの部分、軸ジョイントのため動きます。そして前後、リアスカートは動かないので、この位置まで動かすことが可能になっています。そして膝、このような感じでしっかりと膝も曲げることができるようになっていました。マスターグレードだけあって可動域はやっぱり広いですよね。そしてこのように太もも部分は360度軸のため回すことができます。360度は回らないかな。そしてこのように足首部分もかなり可動域広めに取られています。しっかりと動きますね。しっかりと内部のスラスターも見るようになっています。足の裏は肉抜きありません。この部分のスラスターもしっかりと動くようにできています。いいですね。しっかりと裏から見た時も細かいところまで描写が再現されていると思います。そしてこのような形で、パッと見もあまり、この部分ぐらいですかね。合わせ目が少し目立つかなという感じなんですが、ちょっと段落ちモールドっぽくはなってるので、気にならない人は気にならないかと思います。しっかりこのスラスター部分も稼働します。マスターグレードドム、なかなかいいんじゃないでしょうか。そして補足ですが、このように腰部の足の付け根部分稼働するようになっていました。こちらでポージングの幅も広がるようになっています。それでは完成です。マスターグレードリックドム完成しました。どうでしょう、このいでたち。しっかりと重厚感のあるドムらしい作りになっているんじゃないでしょうか。全体的に再現度高いと思います。シンプルながらマスターグレードらしい作りになっていました。この上半身僕好きなんですよね。かっこいいですよね。続いて武装類。こちらビームバズーカ、かなり大型の武器になっています。ただしっかりと保持はできるようになっていました。かっこいいですね。大型ですがドムには似合います。そしてジャイアントバズーカ、こちらの方は先ほどのビームバズーカよりも軽いので、こちらの方は取り回しはしやすいのかなといった印象でした。しっかりと両手で持つことも可能になっています。やはりドムには大型のバズーカが似合いますね。しっかりと迫力があるポージングが可能になっていました。そしてこちらヒートサーベル、これもやはりドムらしいですよね。そしてこのように握り手で振り下ろすポーズも取ることが可能です。さすがマスターグレードの可動域。どうだったでしょうか。マスターグレードリックドム、かなりシンプルながらしっかりとした再現度だったと思います。皆さんいかがだったでしょうか。今回マスターグレード100分の1リックドムを作った感想ですが、シンプルな外装ながらしっかりと迫力のあるプロポーションも再現されている出来のいいキットになっていると思います。可動域に関してもドムの体型ながらしっかりと各部それぞれ稼働しました。合わせ目も目立たない構造になっています。あとはマニピュレーターの作りにはかなり驚かされました。もともとシンプルな機体で色分けもしっかりとされているので、素組みで組み立てるだけでも満足いく仕上がりになると思います。残念な点と言えるか分かりませんが、ドムの余剰パーツが少し出ることと、宇宙用のドムなのでスタンドジョイントが付属していたらいいなと思いました。しかしドム系は出来がいいキットが多いですね。それでは今回はこの辺で、初めての方もいつも見てくれている方もご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録などしてもらえるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。